おお、釣れとるか。でそのままぐーっと上げて重りを取る。ぐーっと竿を上げて重り取る。そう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 。で竿をそこへ立てて、イカを取って後ろの重り取って竿を置いて下のイカ取ってカゴを自分の足元に置いた方がやりええかもしれない。そこへ。じゃあおい。何ぼらいだから30ぐらい。30。
33。 24。お、うわダブルじゃ。浮いてきたな、なんか。うん、浮いてきた。負けじと。まあでも。おお、よう引く、スルメかもしれん。かダブルか。いやダブルじゃ。45。だから一緒ぐらい。俺ら一緒ぐらいやるよ。もう自分で絡みおるが。19。うわダブルじゃ。ん？浮いてきた浮いてきた。
冷て。まあまあ、まあまあ、だいぶだね。あ、ついてる。ちぎれるちぎれるちぎれる。冷て。うわあ、最後にダブル。これでやめよう。では終わりましょうか。そう、電気切りますね。そう、待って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 。